おお。ちょっと待った。いただきます。いただきます。ね、これ食うの今日も俺なの？だって奇数の日でしょ。だって俺昨日食ったような気がするんだけど。だって昨日が31、今日が1日でしょ。俺なんかすごく損してない？だって最初に決める時俺絶対奇数ねって言ったじゃん。まあそうだけどさ。そんなに食べるの嫌だったらこれから捨てることにしましょうか。捨てるの？いや捨てるのはな、万が一捨てることにした場合罰が当たるのは俺でしょう。まあそりゃ言い出しっぺですからね。だな。おいしい？じゃあ先出るよ。おはようございます。おはようございます。何かあったんですか？寺山さんともうこうやってお会いすることはないんだなと。いやなんでです。会いましょうよ。今週定年です。ああ、定年。嘱託も終わって正真正銘の完全なる無職です。無職ですか？あとやるべきことは高い？高い？その前に娘の結婚という可能性もありますが、まあそれは見ることはないでしょうね。その仏様に備えた後のカッチカチのご飯を食べるとどうなるわけ？カッパと相撲したら勝つらしいよ。カッパと相撲？ないよねそんなシチュエーション。じゃあ食べなくていいんじゃない？そのまずいご飯。まあ私もそう思うんだけどさ、習慣づいてるっていうの？なんかやめる理由もないし、まあなんとなくズルズル。義理のお父さんと住んでるのもそうなんだ。え？いやだって旦那が死んだら普通実家に戻るでしょ。そうかな。そうだよ。もう7年も経ってるんでしょ。そうやって甘やかすのってどうなんだろう。甘やかす？だから
そうやって岐阜の面倒を見てるから向こうも調子に乗って徹子さんのことを便利に使ってますます家から出られなくなるんじゃないの？それにさ、旦那が亡くなってもう7年も経つんでしょ。もう十分でしょ。何度も言うけどさ、岐阜と2人で暮らしてるって世間から見るとやっぱり変なんだって。思い出した。なんで私たちが固いご飯を食べるのか。どんなに悲しい時も何かを食べなきゃ生きていけないということを思い出すためだ。多分そのことは岩井さんには一生かかってもわからないことだと思う。俺の部屋にも余裕があるし、この際きっぱり家を出て一緒に暮らすってのもね、そういうことだからさ。え？だからどう？どうって？聞いてなかったの？うっそ、マジもう信じらんない。何が？いや、俺今プロポーズしたんだよ。誰に？私に？いや、プロポーズって。プロポーズ言いませんから。拷問されても絶対言いませんから。いや、違うんだってば。ちょっと左へ。よっしゃ何をおっしゃって。ちょっとって。もうなんじゃこりゃ。結婚するんだって。いや誰がそんなこと。ちょっと違うじゃない。出なさいよ。あ、お疲れ様です。ねえ、聞いたよ。岩井と結婚するんだって。うん。岩井さん。ちょっと待ってね。先ほどの件についてお話が。はい。今度の土曜12時家行くからこのことについて話つけよもしかしてできちゃった？はあ？
わけないでしょ。じゃあ何？あれか、結婚したら犬何飼うとかそういう話じゃないですね。私結婚しないし。しないの？だから今度の土曜話つけるよ。はい。さて週末の天気ですが、台風6号の影響で今週の土曜は荒れ模様となる見通しですので十分ご注意ください。気になる台風の動き。あの天気予報の人先生の親戚なんでしょ？本物はね、あんなにビシッとしてない。もっとヨレヨレ。あ、でもよかったじゃない、結婚決まって。え？レンタロウさん結婚すんの？じゃなくて亡くなった息子さんのお嫁さん。息子さんのお嫁さん？そうそうそう。ああ、徹子さん？あ、徹子さん。徹子さん結婚するの？あ、徹子さん。先生、先生、もしもし？ちょっと、徹子さん結婚するって本当なの？知らないよ、そんなこと。結婚したら家を出ていくってことでしょ？大丈夫なの、西さん？一人だって暮らせるでしょう。飯炊くのうまいし洗濯だってやってるし。しかしまた徹子さんが結婚に踏み切るとはね。いいじゃないの、結婚。いつまでも独身の方が心配だよ。うん、分かった。はい。結婚ね。まだいたの？そりゃいますよ。閉めちゃったんだ。あ、お隣の。いや、別に捨てようとしたわけじゃないですからね。ここに置かせてもらっただけですから。何ですそれ？え、これ？あ、くす玉いります？いらないの？もらってくれると超助かります。こんなん家に置けないし、捨てるのも目立つし。あ、いや、これ会社の人の暴走っていうか、重ねた。私結婚なんてしませんから。なんで？いや、なんでって、今の生活の方が楽だし。いや、違うか。まあ本当の理由は別にあるのかな。そうだね。自分で思ってるのと全然違う自分がいたりするよね。全然違う自分？私人に会いたくなくて、もっと暗い場所にいたいって思って、夜になったら外に出るの。なのに気がついたら明るいところにいるの。人の声が聞こえるとこ探してるの。
だろうねこれ。人に会いたいってことじゃないですか。そうか。仕事に戻りたいとか。仕事。あ、だからキャビンアテンダントの CA に戻りたいとか。 CA 無理。だって私笑えないのよ。笑えない CA なんてどこも雇ってくれるわけないよ。ごめん。いや、こっちこそなんかすいません。いいの、まあ、私だって分かってる。このままじゃまずいって。わかります。みんな前へ進めって言うけど、とどまるのってそんなにダメなことなのかな。まだ前になんて行きたくないのさ。ほら見てないで行くよ。卵かけご飯食べたんだ。あれどこだ、正月に鏡餅飾る台。今頃何使うの？いや、知っといた方がいいと思ってね。それからうちの肉屋どこだっけ、いつも使ってるクリーニング店も知らないしな。ああ、それとうちに来る坊さん、あの坊主どこの寺だっけ。今それ必要なんですか？いや、暇な時でいいの。何やってんの？頼まれたの。それ小さく切るだけでいいの？うん。俺もやっていい？いいですよ。ああ、ハサミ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 。ハサミハサミハサミと。岐阜ってさ、こういう仕事好きだよね。好き。もうちまちました夜鍋仕事なんかもう本当に好き。こんなんでいいの？お、いいじゃないですか。あ、そうだ、シューマイ買ってきたんだ。いいなあ、俺夜食ってのも好きなんだよな。じゃあこれ終わったらやりますか？いいね。達成した後の冷たいビールとシューマイ。よっしゃ、チョキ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 。岐阜ってさ、絶対切るときチョキチョキチョキって言うよね。悪い？いや、私こういう生活嫌いじゃないですけどね。うん。
でもいずれはね終わらせないとね。いや徹子さんもいつまでもここにいるわけにはね。いや結婚とか。しませんよ。嘘。うんしないの？そういう噂誰かがしてたんですか？いや知らない。あ、そうなんだ。結婚しないんだ。結婚なんかしないっつうの。ちょっとはい終わった。岐阜は最後の一つはウスターソースでいいんだよね。やだ、まだ片付いてない。よいしょ。何？いや。ほら、冷めないうちに。はい、いただきます。よいしょ。いただきます。うまい。あ、知ってます？あのパン屋さん亡くなったの。あのパン屋さんって？ほら、和樹が入院してた時よく行った。あ、夜空いてるパン屋さん。なんか帰り道張り紙が。そうか、亡くなったのか。あの頃病院でよく待たされてたじゃないですか。検査とか会計とか詰め所とかずっと待ってたよな。待つだけで別に何もしないのに帰り道ヘトヘトでしたよね。二人とも口も聞けないほど疲れてたよ歩いてたらポツンと明かりのついてるお店があって、な。中に人がいてパンを焼いていた。いらっしゃいませ。もうすぐ新しいのが焼き上がりますけど待たれますか？もう待つのは飽き飽きしてたくせに私たち思わずうんってうなずいて、そしたらパンの焼けるいい匂いがしてきて、
当だ。ものすごく久しぶりに笑って。猫抱いてるみたい。え？本当だ。生きてるみたいだ。なんだ、私笑えるんだってあの時思った。なんだ、悲しくても幸せな気持ちになれるんだって。それからかな、もう元の生活には戻れないって分かってるのに、時々幸せだなって思うことがあって。いつも天気予報をお伝えします。関東地方、今日は低気圧の通過で雨が降り、傘が手放せない。ごめん、起こしちゃった。うん、降水確率は午前中80%から90%。ごめん。午後は90%で冷たい雨が降り続く見込みです。日中の気温は7度から8度で。やみそう？そんなないね。親父天気予報当たったな。珍しい。岐阜が死ぬ時はさ、俺？私が見とるから。どんな時でもそれは絶対そうするから。それが和樹との約束だから。すいません。え、すいませんって。いや、他になんて言うんだよ。和樹、こんなに混ざっちゃったらどこにいるのかもう分かんねえよな。でもいるんだろう、この中のどっかにさ。もっと左、自分の右、顎引いて。もうそれじゃいつもと同じじゃない。もっと最後の日って顔して。最後の日って顔。はい、それはよ。あ、こんなもんか。はい、いってらっしゃい。いよいよ今日ですよ。サラリーマン最後の日ですか。始まりでもあります。
いいこと言うな。その通り。始まるんですよ、24時間妻と一緒の生活が。やっていけるかな俺。二人でのんびり旅行にでも出たらどうですか？無理、絶対無理。じゃあ娘さんも一緒に3人で。もっと無理、絶対無理。そんなこと言える雰囲気じゃないんだってば。今日顔見せないですね。何してんだか。分かった。もう一回言ってみ。岩井さんと寺山さんが結婚するというのを私の聞き間違いだったみたいってそれをさりげなくみんなに伝えるように。分かった。よし行け。あれ、なんでこんな時間に。早引きしました。小田さんの最後の日だから。私ね、今の女の子、女子。そう、その女子見分けがつかないんですよ。わかりますよ。髪型も服も化粧も同じで、どこを見分けろっていうの。いやー、今日は何々ちゃんと花柄かぶっちゃったとか言って、本人らはめちゃくちゃ受けてるけど、俺らから見たらお前ら全員かぶってるぞって話ですよ。そう、かぶってます。自分たちの方こそ物がかぶりだっつうの。同じような色の背広着ちゃってさ、何言ってんだか。顔まで似てきちゃう。その通り。あれあれない。どこ行った。どうしました？いや、今徹子さんの声がしたような。梅ちゃん怖いんだ。正直言うと一緒に暮らすのはちょっと疲れますね。若い女の子だし、こっちが気を使うというか。でもいないと寂しい。誰かといる暮らしに慣れちゃいましたからね。ありがとうございました。まんじゅしゃげ枯れて人このあぜとなる。しみるな。そういう年になったってことですよ。一緒に暮らすの疲れるって。あれどこ行ったんだろうな。なんだこりゃ。先輩、私皆さんにちゃんとお伝えしておきましたから。嘘。何探してるんですか？キャンディーの缶。ああ！中は中。しなさいよ。何ですかそれ。絶対人に言うんじゃないよ。拷問されても言いませんから。人骨。人骨？人の骨。ああ、人の骨ね。触っちゃったよ私。人の骨ってなんてこった。私はね、親として最低なの。娘のことを見ないようにしてね。だってほら、痛いから。痛すぎて
直視できない。私だって最低の男ですよ。うちの嫁徹子さん。それがね、まだ死んだ和樹のことを思ってるんだな。口じゃ言わないよ。言わないけど分かるんだ。だから徹子さんは家から出て行かない。でね、俺はそれを利用してんの。心のどっかでしめしめって思ってるんだ。最低の男でしょ。最低。俺たちもう終わってるよね。終わってる。こんなこといつまでも長くは続かない。いい加減明日のこと考えた方がいい。こんな夜に発射できないなんて。それじゃなんでこんなんなるまで飲むかね。ちょっといなくなっちゃったから。はあ。和樹はもう散っていなくなっちゃったから。君を引き止めるものはもう何もない。いやちょっともうここで寝る気ですか。ちょっともう私を引き止めるものって何ですか。私を引き止めるものって何ですか。ちょっともう別れ話の日に台風ってよそはそこまでしませんよ。よそはよそ。ここは気象予報士が主の家ですよ。偉そうに。ゆうべは玄関で寝てたくせに。私ね、今日泊まりになると思うから早めに雨戸閉めてなるべく家から出ないこと。え？
出かけるの？いやちょっと用事が。飲ませないの？バスってもな。じゃあ早めに出て用を済ましてきなさい。だって約束12時だし。あ、それじゃ帰りが危ないな。今の台風の動きだと午後3時頃に到着だな。あ、今すぐ出た方がいい。早く準備して。早く。やっぱりこれだな。自然をなめちゃいけませんよ。腹が減っては戦はできぬ。もう来たの？何してたの？いや何ってもう入って。いや早いよ。台風が来るって言うからさ。どうしたのその背中。え？ああいや別に何でもないよ。早速なんだけど。あ、ちょっと待った。どういう段取りだっけ？あ、お茶飲む？とりあえず話したいんだけど。うん、分かった。どうぞ。私結婚したくないんです。ふん。だから岩井さんが嫌いとかじゃなくて、とにかく結婚が嫌なんです。でもしてたじゃない結婚。いや若かったし19歳だったし、まあ何も考えてなかったから。あ、じゃあその時のトラウマ？いや楽しかった。じゃあ結婚じゃなくて俺が嫌ってことじゃん。もうはっきり言ってよ正直にさ。じゃあ正直に言うよ。はい、どうぞ。はっきり言うけど、私家族というものが嫌いなんです。ふん。ふふんって私結構今非常識なこと言ったんですけど。家族が嫌いなんでしょ？例えばレストランとかですごい楽しそうな家族連れとか見るとなんかムカムカするんだよね。何もかけないでそこにいるっていうのがすっごくうさくさく感じるっていうか。あと例えばこういうのとか、人は簡単に笑えないんだからね。あとこういうのとか、あとこんなんもいつまでも若々しくとか。なんでみんなは死なないって思ってんだろうね。人は必ず死ぬんだからね。葉月みたいに死んじゃうんだからね。分かってるよ。分かってない。
全然分かってないよ岩井さん。いつも一緒にいたかった、隣で笑ってたかった、季節はまた変わるのに心だけ立ち止まったまま、あなたのいない右側に少しは慣れたつもりでいたのに、どうしてこんなに涙が出るの、もう叶わない思いならあなたを忘れる勇気だけ。欲しいよ今でも覚えている、あなたの言葉、肩の向こうに見えた景色さえもそうはさげ、星が森へ帰るように、自然に消えて小さな仕草を、いつまでもあなたしか見えない、私もただいま。和樹にとって徹子さんは呪文の言葉だったんだね。ごめんください。こと私みたいなものいていいのかな。人間ってめんどくさいもんなんですよ。形見をくれませんか、雪だるま。徹子さんも和樹のこと手放すの？いつか手放す日が来るんじゃないかな。